カリベ君は八頭身で左右均整の取れたバランスのいい顔の女性にしか興味がありません。つまりカピバラ2の不幸顔のあなたは対象外ということですよ。カピバラ2の不幸顔これがキュンなのか。こういうのは恋愛感情ある人にされるからキュンなんです。何でもない人にされたらはぁだし、場合によってはセクハラになるので気をつけてください。はぁ、もう一回頭ポンポンしてみてください。セクハラ、こうなります。はぁ、嘘でしょ。本当に届くんじゃない。試したんですか。次は夜7時にうまい飯2人分だ。え、夜ご飯まで届けさせるつもりですか。なんだこの店は。客の注文断るのか。え、モンスター鬼瓦は。ご注文ありがとうございます。やめろ君があれ。夜の7時頃にお届けに上がりますね。俺は君の一人の人生の相方でいたい。